タテチンチャンネルへようこそ。タテチンでございます。本日はね、キニコマ忘れショットいってみましょう。忘れショットポチッと。はい、本日でございますけどもね、猛暑、行ってみたいと思います。今回、こちらの猛暑、行ってみたいと思いますね。はい、こちらロビンマスクの猛暑でございます。で、私、前回ね、このロビンマスクの猛暑チャレンジしましたけれども、もう全然ボロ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 でございました。ね。今回は、こんな感じの、メンバーでね、行ってみたいと思いますけれども、まず、ラウンド1でございますけれども、これね、登場するギミック、カウンター、それから蜘蛛の巣でございます。で、私、これ、ガチャで当てました。このね、武道ね、これアビリティがね、ドクター一世、それから蜘蛛の巣除去、カウンター向こう、正義超人キラー弱ということでございますからね。行ってみましょう。もうカウンター向こうということはもうガシガシ当たってもらえるかな。火山に突っ込むのはね、怖い。よっしゃ、ナイスナイスナイスだな、そこ。うん、そしてこのね、スペシャルマンがね、怖いね。そしてライトニング先生、ライトニング先生はもうあれですよ、とりあえず全体的に当てていくか。よいしょ、よし。あんまりスペシャルマンに近づきすぎとあれだな、ボコられるからな、気をつけよう。そしてアトランティス、これもあれ、コロシアムの超人ですね。よいしょよっしゃ。あとはね、この火山とかね、こう近づけるともうやられちゃうからね。とりあえずこれでよいしょよいしょ。お、また火山で、これで武道でよいしょよいしょ、はいはいよいしょ、はいはい。ラウンド1ね、なんとかこんな感じで、クリアということでございますけどもね。続いていってみましょう。ラウンド2でございます。ラウンド2ね、出現するギミックが、カウンター、それから、この落雷、それから、氷リングということでございますけれども、行ってみましょう。もう、ライトニング先生はね、もう、あれですよ、カウンター、もう、バンバン、もう、ガシガシってやる、ガシガシ。そして、落雷のストップ、そば来ちゃったね、まあまあ。テリーマン痛い、テリーマン痛いけどね、この武道がすげえ強えんだよな。まだちょっと取らないようにしてて、よいしょ。この武道がね、すっげえ強いんだよね。やっぱナイス1ナイス1ね。あ、痛い痛い痛い。で、悪魔将軍か、悪魔将軍でいけるか。よいしょ、下を張っ張りつつ、よしよし、あう、カウンターに当たるとやっぱ痛い。うん、うーん、この位置はちょっときつかったかね。まあ武道でよし、はい、KO でございます。ちょっとあれだな、一旦ちょっとミスした。はい、続いてラウンド3でございます。ラウンド3、出現するギミックはね、カウンター蜘蛛の巣でございます。で、この蜘蛛の巣なんでね、もうほんととりあえずどうしよう、ちょっと待って、落ち着け。これでいいか。よいしょ、下でよっしゃ、これでこの下を、よいしょ、ちょっと早く武道のビリビリが治ってほしいところもあるけど、ここはいけかな。よいしょ、ちょっと嫌なとこに行っちゃったな。悪魔将軍に当てようと思ったのに全然当たらなかった。これはちょっとピンチです。
いけるか。よし。当たる。よいしょ。雲の巣でなんとかね、こう、あれですよ。こう、クッションになってね。防いだ。これいって、よっしゃ。おりゃ、どうだ。このラーメンマンできない。よっしゃ。前回私このラウンド3でもうボコられましたからね。よっしゃ。で、とりあえずもう雲の巣だ。突っ込めないから、あとはなんとか力技でいってほしい。よし、とりあえず雲の巣撃破。よっしゃ、ここは一回牛丼取りつつの、よし、あーダメか。厳しいな。結構牛丼来るぞ。よっしゃ、これで。よっしゃ、はい、 KO。 まあまあ、 なんとか勝てた感じかな。うん、ちょっとねやられた。うん、で、続いてラウンド4。ラウンド4、出現するギミック、カウンタークモの巣、火山でございます。よし。うわー、いきなりクモの巣なんだよね、これ、もう。よいしょ。よし。ナイス。ナイス、仲間。クモの巣でね、もうめっちゃ動けないんだよね、これ。牛丼が欲しい、俺。どこだ。よっしゃ。とりあえずカウンター野郎一体撃破。これもうしょうがない。横に行くか。よいしょ。よっしゃ。クモの巣。うん、ちょっと火山が痛いぞ。うわー、なー、3人食らっちゃうっていうね。これはもう斜めって、斜めって。よしよしよっしゃ、もういっちょ。ここはもうこれで、よっしゃ、一体撃破だけど。よし、最後のこいつなんとか頼む。よっしゃ、スピードアップだ。よっしゃ、いけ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 。よっしゃ、よっしゃ、よっしゃ、もうちょい、もうちょい。やばい、あともう一回でやばいぞ。よっしゃ、この辺でとどめさせ。よっしゃよっしゃ、よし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 、なんとかなんとか KO。よかった。はい、ファイナルラウンドです。本当にもうお遊びはおしまいだということで、こちらファイナルラウンド、ようやく来たな。うん。よっしゃ。ファイナルラウンド。出現するギミック、カウンター雲の巣、落雷でございますけど、行ってみよう。とりあえずこいつらが邪魔なんで、雲の巣消していくか。よいしょ。俺は大ダメージ。いけるか。よっしゃ。よっしゃ、落雷がそろそろ来たな。よっしゃ、よしよし、ちょっと危険かな。必殺が溜まってるんでそろそろ撃っていくか。よっしゃ、やばいやばい、雷やられる、雷やられる。よし、もうこれはもう因縁の対決ですね。行ってみましょう。よいしょ、来たぞ。ウォーターボール、ダダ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 。おお、すげえ、これ強い。決まったー。よしよし、いいぞ。うわー、やべ、耐えろ耐えろ。よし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 、もうこれはしょうがない。悪魔将軍必殺技、ここでいけた。よっしゃ、来たー。
ロックスマッシャー、ワオ、グラングラングラングバシャオバシャオ、ドドシャオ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 ダシャオダショーン、ということで倒した。あー、いけないか、まだまだいけない、でもフラフラ、よっしゃ。そして最後はブドウの必殺技でいけるか、きたー、レッドマグネットパワー、にわー、ドワシャーンドワシャーン、ゴチェーン、おー、きたー、おお、すごい、あと一撃だいけるかいけるか、最後ライトニング先生、ここだ、きたー、シャーン、シャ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 できました。はい、ロビン、ロビン、ロビン、イエーイ、今回ね、ロビンゲットできなかったわけではございませんね。まあ今回まあ見ての通り、これ初クリではない、うん、はい、今回ねこちら猛獣、ロビンマスクねちょっとチャレンジしましたけども、今回ちょっとロビンの方ね、ゲットできませんでしたけれども、まあゲットするとこんな感じでございます。はい、こちら私、もうすでにゲットしておりましたこのロビンマスクでございます。これはアビリティ、電流ロープ、それからマキビシ、それから、特待生でございますけれども、このロビンですけれども、私、先ほど言ってましたね、武道の方で、ね、ちょっと絆覚醒したかったんで、ちょっと、まあ、先行でね、こちらちょっとプレイして、ちょっとね、ロビンゲットしました。で、まあ、このロビンマスクもね、かなり、使える、超人でございます。で、まあ、ちょっとね、絆覚醒の方もね、徐々にやっていきたいなと思います。こちらの方の申しも、なんとかクリアすることができました。本日も最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。ということで、タテチンチャンネル、またパソコンでね、ご覧いただいている方はね、ここら辺にね、チャンネル登録ボタンがございますんでね、チャンネル登録のボタンを押していただければいいかなと思います。でね、スマホ、タブレットでご覧いただいている方はね、下の概要欄の方にね、下に URL 貼ってありますんで、ぜひそちらからチャンネル登録よろしくお願いいたします。この動画が良かった方はチャンネル登録、グッドボタンお願いします。